じゃあ出ますね。OK。もう一箇所行ってみますね。道祖神公園。この道を左折すると、榛名神社の方行くんだね。右折すると相馬川温泉です。今ね、相馬川温泉のね割引券50円割引、また今度来ますかね。50円引き。今日だっていいことはいいけど、ここら辺ね、相対道祖神を撮影に歩ったとこなんですけどね。姉妹観音 3.5 キロ、3.6 キロ。ここら辺にも相対道祖神あるんですけどね。はい、ここは一時停止で右行きますね。天文台とかは、左なんですけど。クラインガルテン、ここを左折します。
右です。ロング滑り台滑りますか？まあ炎天下ロング滑り台ってもまた何とも言えない感じになるけど、動画のためだよね安倍の生命の動画のためにロング滑り台ですよねせせらぎ公園。疲れた。ダメだこれ。いやーすごかった。いやーマットがね下ばっかり下のもの下から持ってこなくちゃいけなかった。上にもあるはずなんだけどないんだよね。まあ行きますか。
おっかねえ。疲れた。ダメだこりゃ。